牽制2球してますから、ここランナーの警戒ですよね。そうですね。一塁ランナーは西田です。ピッチャーセット。はい。2球を長い前投げました。高めの球ボール、まずノースルー。ノーストライク2ボールになりました。もちろんバッテリーもこのマクナを警戒しているんですよ。マクナは今日は最初の時はそれではあたりがその前にいい当たりがいっぱいあるね。たくさんもありました。山口君は西田君のリレーにちょっと気に取られすぎてバッターを押し込んだのではい、打球を抜いたカーブのボールのスイー今3球目を投げる前にツーアウトランナー三塁です。